皆さんこんにちは、佐藤ノアです。焼きのりです。今日は、はい、ケイトさんとのコラボ動画で Get Ready With Me を撮りました。今流行ってるやつですね。そう、ケイトさんから新しくじゃんクラッシュダイヤモンドアイズというアイシャドウが出たので、こちらを紹介していきたいと思います。それではせーの、スタート。ベース済みです。で、お洋服の色もなんか夏っぽいカラーにしてきました。今回の新商品はこちらですね。じゃーん。とりあえず一旦開けて全色見せていきましょう。 CL1 番ギランギラン、うん、似たような色だけどさ、質感が違うのかな。グリッターカラーとオーロラカラーっていうらしいですね。うん、かわいい。 PK1 番、うわすごい、夢川って感じ。すごい夢川だ。 PU1 番、パープル、うん、PU っていうあれだから、すごい、めっちゃ輝いてるよ。 BK1 番、おお、お上品だこと。すごいね、この色、ね、銀座って感じBR1 番、ブラウン系かな、ゴールドっぽいね。でも結構使い勝手が良さそうな、うん、クロスアゲ。 BR2 番、こんな感じ、すごい馴染みやすそう。うんうん、なんかいろんなところで使えそう。 OR1 番、キラキラ感が強い、ね、そう、キラキラがすごい強くて可愛い色。ラスト RD1 番、ピンクとゴールド、この組み合わせ可愛いね。うん、可愛い、可愛い。悩んでる2つで、 OR1 番と RD1 番で悩む。でもなんか服的にこっちだね。うん、そうだね、これにします。じゃあまずはですね、オレンジの方かな、単色塗りを先にしていきます。はーい、ウルクのチップで塗ります。てってて、なんかそのチップ塗りやすそう、うん、なんか面積が広い、チップの面が広いです。あ、配色がとても良い。そうだね、結構発色がいい。ブラッシュグリッターパールっていうのをケイトとして初めて採用したらしいですよ。うん、2個ついてるから単色塗りで今みたいに塗ってもいいし、重ね塗りしてもいいし、なんだったら上と下で上下塗りで分けてもいいから結構いいよね。これが今単色塗りですね。お、夏っぽくていい感じ。じゃあノアさん、上下塗りをやってみましょうか、その後。うん、たまぶた、何、涙袋、うんうん、に、黄色の方塗ります。囲み、シャドウ。上下塗りだとニュアンスが変わるから、うん、これまたこれでおしゃれですな。あ、でもなんか顔が明るくなった、さっきより。はい、こんな感じです。おー、いい感じ、いい感じ。すごいね、幅広い使い方ができるね。イエス。じゃあノアさん、マスカラの紹介をお願いします。すごい、このマスカラ四角い、ケイトラッシュフォーマーのロングですね。てかやっぱあれだね、キラキラがとっても目で見てわかる、キラキラでね、綺麗ね。お出かけにも良さそうだし、みんなもきっとこれを朝見てくれているはずだから、信じてる。同じメイクしてもらってもいいですし、こんな感じです。うん、アイライナーはすごい、ケイトスーパーシャープライナーの EX2.0BR1 番。朝はノアさんは低血圧なんですね。そうなんだよ、私低血圧で、あ、ちょっと失敗した。まあでもこんぐらい静かな方が朝見る動画としてはちょうどいいではないでしょうか。いいこと言ってくれてありがとう。まあでももうちょっと終盤戦元気になってもらわないと、よっしゃ行くぞって気持ちになれないんで。確かに、だんだん元気になろう。そう、もうちょっと元気を出していただいて。こんな感じ。じゃあそんな感じで、おチークですね。なんだこれ、なんだこれ。ケイトハイライティングカラーニュアンサー、オレンジ×イエロー。すごいね。なんかちょっとツヤ感出る。うん。ほら。まあ、お目目がさ、すごい可愛くキラキラしてるから、そいつさんがあっていいと思う。つまり、じゃあラストリップですよ。トリッププー、ケイト CC パーソナルリップクリーム。なんか結構ナチュラル系のお色味ですね。あらかんで、じゃあなんかリップクリームみたい。リップクリーム書いたわ。
はい、はい、OK、 こんな感じです。じゃあお顔ができたということで、そのままの流れで髪の毛もやっていきましょう。はい、さあ今ちょっとね、お手を温めてる間に、はい、雑談でもしていきましょう。とみんなもこれ温めてる時間暇でしょ。あ、そっか、みんなと一緒に準備するから。そう、ゲットレディービーズメンだから。今さ、普通にさ、この色のさっきのオレンジっぽいやつのアイシャドウやったけど、ノンさん他どの色がいいかなって思った。え、これこれ見せてあげて、うん、RD1 番、うん、なんか使いやすそう。それこそマジでさ、単色で1色ずつ使うのもいいしさ、黄色を最初ベースで塗ってその上に赤とかで塗っても可愛いだろうね、うんうん、夏っぽいですね。夏って感じする、いっぱい色があるからね。自分に合う色が選べるんじゃない。確かに、うん、あ、そろそろ温まってきました。じゃあ引き続きね、いつもはねやらないね、前髪とかそういうのもね、ゲットレディーウィズミーなので、ゲットレディーくるっとくるっと、おう、やっぱアイシャドウを生えさせるためには前髪薄くするとかさ、そうだ、もう前髪バッて上げちゃったりするとさ、うん、なんか目元がもっと際立っていいかも、うん、すごい、今回いつもカットしているところゲットレディウィズミーなので垂れ流しですね。垂れ流し、そう、垂れ流し、垂れ流しにしてる。そう、このままだってエンディングに行ってるんだよ、すごくない。やば、ノーカット、ノーカットでお送りして、とかね、カットはあるかもしれんけど、ほぼノーカットでお送りしてる。エンディングはきっとみんながそろそろ出かけるタイミングだと思うんで、ぶち上げる。はい、本日はケイトさんの、アイシャドウを使って Get Ready With Me をしました。今回のね、アイシャドウはお出かけとかにも使えるので、ぜひぜひあの概要欄に貼っておきますので、ぜひチェックしてください。毎日メイクにもそれこそ使えるしさ、うん、キラキラした夏にぴったりですね。Yes sir。 それでは皆さん、いってらっしゃい。